遅れてすみません。まだラングリッサーを手に入れていないようですね。ジェシカ、同盟軍の方はうまくいったのか？ええ、少し時間がかかってしまいましたが。そんな話は後々。急がないとラングリッサーを取られちゃうわよ。邪魔はさせん。かの者に力を。かの者を守りたまえ。かの者を守る盾となれ。かの者に力を。これこそがラングリッサーなのね。間に合わなかったか。聞いてくれレオン、ラングリッサーがこちらにある以上帝国に勝ち目はない。これ以上の戦いは無意味だ。確かにラングリッサがそちらの手に渡ったのは痛い。だがそれだけで勝てると思うな。我々には陛下がおられる。ラングリッサーなどなくとも帝国が大陸を平定してみせる。レオン、お前ならこの戦いが無意味だということを分かってくれると思ったのだが。立場が違うのだよ。お前たちは時間をかけて人と人をつないでいく方法を選んだ。我々どちらの方法が良いのか私には分からぬ。だが私は陛下についていくと誓ったのだ。お前たちはお前たちの道を行くがいい。私は私の道を進ませてもらう。レオン、今ならば奴を倒し剣を奪うこともできなくはないが。エルヴィンよ、この勝負預けておく。今度会った時こそ貴様を倒す。この剣が闇の剣に対抗できる唯一の武器なのね。そして、これを使いこなせるのは、光の末裔だけなのです。よし、調子づいてきたぞ。
このまま一気に攻め込もう。敵の慌て具合を見ると、まだアルハザードはその力を発揮できぬようじゃな。攻め込むならば、今を置いて他にありません。いよいよだな。ワクワクしてきたぜ。エルヴィン、私。リアナ、君はここまでだ。カルザスで待っていてくれ。いや、エルヴィン、私も一緒に連れて行って、お願い。ダメだ、危険すぎる。それに、約束したじゃないか。今までとはわけが違うんだ。ベルンハルトのいるテートへ、レイガルド城に行くんだぞ。わかっているの。私がいたって、みんなの邪魔にしかならないことは。でもお願い、エルヴィンと一緒に連れて行って、足手まといにはならないから。もしそうなったら、見捨ててもいいから。リアナを見捨てることなんてできるわけないじゃないか。わかったよ。ただし、絶対に無理はしないでくれよ。ごめんなさい。わがままばかり言って。私は別動隊を率いてレイガルドを攻めます。何があろうとも、アルハザードの復活を許すわけにはいきません。では、レイガルド城で。さあみんな、レイガルド城へ行きましょう。みんな、いよいよレイガルドに攻め込むぞ。帝国の野望を打ち砕くため、聖剣ラングリッサーの加護のもとに戦おう。やったー！オイラが一番だ。ついに聖剣ラングリッサーを手に入れて、一気に士気の高まったエルウィンたちは、そのままテートのレイガルド城へと攻め込む。レイガルド城はジェシカの組織する反帝国同盟によって攻撃を受けており、戦力が分散されている。今を逃す手はない。この城門さえ突破すれば、城内の玉座までは楽に進めそうだ。だが城門の守備についたのはレオンと清流騎士団であった。
聖剣ラングリッサーを得たエルウィンたちはレイガルド帝国との和平を目指しテートへと向かう。帝国との和平が成功すれば大陸から戦争をなくすことも不可能ではないのだ。だがそんな彼らを阻むようにある人物が眼前に立ちはだかる。それは帝国